どうも、桜井徹です。ブラッドボーン実況続きをプレイしていきたいと思います。前回まではあれだね、少女のお父さんを倒しましたこう言うとなんかすごい悪いことしたみたいになってるけど、まあ獣化した狩人なのかな。お、無事一度は死んじゃったけど倒すことができたので、まあ続きをプレイしていきたいと思います。前回に引き続いて、銃弾がないです。なので松明を装備していこう。さてどうだったかな。とりあえずね、ボス戦のフィールドを後にしまして、こっち、おお、なんかあるね。よいしょ。真っ赤なブローチってことは、これは少女のお母さんってことだよね。これはあれかな、旦那さんにやられちゃったのかな。まあ獣狩りの夜は外に出るなってね言ってるから、けど旦那さんが帰ってこないから、いや開けよう。旦那さんを探しに行っちゃったんだな。とりあえず少女に報告しないとね。そのカクカクしかじかでこうでしたよっつって。さてこっちはなんだ、特に何かがあったわけじゃないな。登ろうか。はいはい、登りますよ。とっとっとい、到着。ここどこ。何かが明確にあるわけじゃないか。お、宝箱か。ははやったぜ。なんだ、結晶石の工房道具。お、これでなんか工房のね、あの改造できるエリアが増えるんじゃないかな。さあじゃあ先に進もう。扉だ、オープヌン。なんか右にいましたけど鐘が鳴った。聖堂街に到着だ。はーい、どうも。ん、あんたもしかして獣狩りの狩人さんか。すまない、このせいで匂いがわからなかったよ。でもよかった、あんたが狩人ならお願いがあるんだ。獣狩りが始まってまともなのはみんな閉じこもってる。昔のようにいつものように全てが終わるのを待ってるんだ。でも今回は異常だよ。実際閉じこもった連中にも犠牲が出始めてる。さっきから女の悲鳴と獣臭いうめきばかりが増えてるんだ。おそらくヤーナムはもうおしまいだでももしあんたがまともな生き残りを見つけたなら、この場所うどん教会を教えてあげてほしいんだ。ここは安全だ。獣除けの甲もしっかりと叩かれてる。だからなんとかここに逃げてこいってさ。なあ、お願いだよほう、わかった。ここが要は避難所ってことだね。生存者をここに誘導できると。あ、じゃああの道の途中にね、安全なとこ知らないかい、役に立たないよって言ってた おばさんかおばあさんかをここに誘導してあげればいいんだね。明かりをつける。へい、
ここはもうセーフティーゾーンだ。じゃあせっかくだから、カリウドの夢に戻ってパワーアップがてらおばさんとおばあさんを連れてこよっかね。覚えてるかな。はなはだ疑問だ。さあお人形さん、私を強化してくれ。寝てんじゃねえよ。おはよう。はあ、お帰りなさい、カリウド様。すっと。いえいえ、じゃあね。わかりました。パワーアップ。やはり体力を最優先で上げて筋力も上げよう。これで。オッケー。いってらっしゃい、あなたの目覚め。はい。ありがとうございます。助かります。お、親父さん。今宵は月も近い。獣、もし獣が君の手かつて多くの聖杯は神の墓を暴き聖体を拝領す。聖杯を探せと。道具が失われて、なんか道具手に入れたよね。どこで使うんだろう。うむむむ、どこだ。使えないのか。あたまた、ここか。あ、結晶強化っちゅうのができるようになったんだね。ほうほう。あ、一個も持ってないわ。あ、悲しみ。武器も強化できないね。仕方がないにゃ。じゃあ進むか。じゃあ、おばあさんを誘導しよう。どこから行けたかな。地下の墓じゃなくて、市街からかな。さてさて、あ、ちなみにね、さっきのあのおどん協会にいた人は永田さんという方がやられています。俺も初めね、普段は結構低い声を使う、僕がね現場でご一緒した時は低い声とか年配の方とかをよく演じられてる方だったので、こんなちょっと、まあ、褒めてだけど気持ちの悪い役を初めて聞いたので、初め気づかなかったんだよな。で、ブラッドボーンやってますよって言ったら、あ、僕いるよ、教会にって言われて、え、あれ永田さんだったんですかみたいな話を一回したな。全然気づかなかった。いろんな引き出し持ってっかなって。おー、やったぜ、水着だゲット。弾をゲットしつつですね、あそこに行きたいんですよ。そのおばさんが助けてって言ってたところ。ほらほら、甘いぞ。開いた。オッケー。もうね、ハンドガン弾あるからね、ガンガン行こう。ガンガン、はい。お、あ、そういえば俺こっち奥行ってないな。おいちょ、あいたー、痛かったよー。ああ、こっち来い。はっ、私の勝ちだ。さて、こっちに行けないよね。来れない。えらいの来た。なんだこれ。どうしよう。どうしよう。すごいぞ。音楽がすごいことになってる。ジャンプ。ため。アタック。もう一丁。いけるか。いけた。すごいな。泣いてるぜ。掴まれた。あ、やばいやばいやばい。うわ、痛い。距離を取ろう。距離をな。回復。両手でため攻撃でいこう。ため攻撃。うう、ため攻撃。距
距離を取って。何何？ため攻撃でゴン。うっそりゃ。痛いです。痛いです。回復。えらいこっちゃな。よいしょ、いいぞ、あと半分、なんとかなるか。この叫び声がすごい怖い。距離を立って回復だ。雨攻撃、あと少し。いいぞいいぞ。終わりだ。やったぜ。狩りだ。狩りが成功したぞ。ああ、じゃあ序盤からここでもういきなりボス戦できたんだね。よし。気をつけたよ。水銀弾ゲット増えたね。16発だ。ここは開くのかい？開きそうにないね。ここも開かないか。おお、やったね。無事勝てたな。ふう、じゃあ当初の目的のおばあさんを探しに行こう。だったかな。さあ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 、ここではなさそうだな。こっち行ってみよう。確かワンちゃんがいるとこだったよね。あうわうわうわ、ハウス。まだいるか。まだ私に逆らうのか。オッケー。よっしゃ。ここだね。もしもし。またあんたかい。役立たずに用はないんだ。えらい言われようだな。おどん協会にいらっしゃい。そうかい。よそ者もたまには役に立つじゃないかい。さあもういいよ。行った行った。あんたの仕事は獣狩りだろ。さっさと終わらせてほしいもん。もうせっかく教えてあげたのにえらく冷たいな。まあまあ、はい。うん、じゃあしょぼっとしちゃった。よいしょ、オッケー。よっしゃ。油の壺をゲット。あそこにもいるな。持久力もうちょっと上げたいな。持久力でね、1回の攻撃で体力あいた、体力を使うので連続攻撃が何回できるかみたいなね感じになると思うので、持久力をもうちょっとつけたい。あ、こっち側ね、降りよう。前反対側に降りたからね。ネズミがまたいると思うんで。うんー、ため攻撃。オッケー、倒した。何か落としたな。スローイングナイフ、ノコギリの槍をゲット。ここにもいるね。オッケー、ネズミ退治成功。じゃあここから降りていこう。さあまた汚水の中を進んでいくぞ。こっちじゃないな。だな。あ、そうだ、少女に報告しないと。ここでいいかな。ん？違うな。あ、今日なんかアイテムがあるね。取っとこう。あ、なるほどね。さっきの上のところだ。
ここ繋がってたんだね。あんで、敵というか獣を狩られている方がいっぱいいらっしゃると。おっと危ない。よいしょ。ははっ、甘いな。血石ゲット、水銀弾ゲット、オッケー。でアイテムも手に入れたね。他になんかあるかな。特になさそうっちゃなさそうだけど、ここがさっきのところで降りれるとこだよね。向こう側渡っていこう。あ、ここからカラスが落ちてきて私を驚かせたんだな。よくも脅かしてくれたな。アタック、アタック、 OK。 なんかいる、カラスでした。さて反対側に移動して、おお、アイテム、油の壺をゲット。油の壺って何ですか。なんか火炎瓶投げる前に投げたらよく燃えるとかそんな感じかな。あはん、よし、そっか、確かそこだったよね。ここからは降りたら多分死ぬよね。ぐるっと待てこう。お、なんかようやくこの市街の道順というか地形が頭に入ってきたな。とりあえずね、少女にお母さんうんぬんの報告をしておこう。はい、降りますよ。ここだね。よいしょ。で、確かこの先は大きな豚さんがいたとこだから、少女のところから普通に町に戻ればいいね。で、あそこだ。あ、なんだっけ、その先に進もう。おどんどっちどっちだ。教会の先の道だ。 OK、 どうした、カラスとも。飛べないカラスはもうカラスでもないな、かわいそうに。この人も元はやっぱり人間なんだろうね。服みたいなの着てるし。ここ人いますか。よそもん、お前たちに。あ、そんなこと言わんでもいいよね。安全なところ教えてあげない。うん、閉じこもっててもね、今は襲われる時代なんだよ。知らないよ。お、こんばんは、獣狩りさん。お母さん、まだ見つからないの？真っ赤なブローチを渡そう。え、獣狩りさん、本当なの？お母さん、お母さん、鳥は嫌だよ。かわいそうだね。安全なとこ行く？ああ、ずっと泣いてるな。うん、また後で来たらそのおどん協会とか教えてあげれるのかな。教えてあげられるもんならね、教えてあげたいけど。よっ、元気でやってっか。痛いじゃないか。 OK、 進んでいこう。水銀弾ゲット。よし、おどん協会に戻るぞ。あ、ここに
よいしょ、溜めてアタック。OK、 倒した。ふう、危ない危ない。回復薬ゲット。よし、じゃあオドン教会のランタンをつけているから、カリウドの夢経由のオドン教会に行こうか。よいしょ、ここだな。で、血の石が7000ポイント貯まったしね。せっかくだから私の体を強化してもらおう。強化人間だ。お願いします。おかえり、わかります。じゃあね、持久力を上げていこう。そして技術いるかな。この武器基本脳筋プレイだったら筋力さえ上げてたらいいんですよね。でちょっと、なんだろうね、刀とかそういう、ハンマーとかだったら筋力上げてたらいいんだけど、刀とかそういう系を使いたかったらね、多少の技術のスキルもいるんだけど、まあとりあえず脳筋プレイで筋力ゴリ押していこう。ゴリ押して OK。 ありがとう、ありがとうお姉さん。行ったらあなたの、行ってきます。ここじゃない、こっちか。あれ違うね。オドン教会ってどこだろう。聖堂街か、ここだね。ルドウィークの聖剣とか手に入れたいね。かっこよさそうだ。さあさあ、おばあさんはもう行ってるかな、教会に。どんな顔してるんだろうね。ずいぶん塩対応されたけど。あ、おばあさん、あ、ようこそおばあさん。そんなところに椅子を置いてポツンとか後で話しかけよう。よし、じゃあ時間もちょうどいいので一旦ここで区切りたいと思います。ご視聴ありがとうございました。聖堂街からさらに先を行ってみよう。では、よかったらまた見に来てくださいね。ではでは。